店内での飲食ができなくなったため、こうして店先で食品が売られています。北京市内では18日232人の感染者が確認され、陽性者が出たエリアの封鎖措置などを進めていますが、感染の拡大に歯止めがかかっていません。北京市政府はウイルスを抑え込めるかの重要な局面だとして、感染が広がるエリアの住民に不要不急の外出を控えるよう求めています。また市内中心部では18日夜から急遽、今年春の感染拡大時に取られた店内飲食の禁止措置を始めるなど、対策に追われています。